生抜けどもを出し抜くなんて簡単。これでやっと私は間違ってなんかいませんわ。これからのことを考えないと。でヘビイチゴや見つかるわけにはいきませんわ。きっと寂しがってる。あいつがここを乗り越えりゃ釈放されるんだ。ほらつなぐんだろう僕ら雲なのに何かあるはずだと特別な自分つけた汗の跡角があの季節のように君がまた会えるとありのまま3人、もうすぐ敵の本体が来ちゃうのに。大丈夫だ神楽。俺たちはあいつらを信じる。カワキの言うことももっともだけど、そのためおよ、俺の土遁でありったけの岩を切り出してる。準備が終わったら電気、岩部、メタルの3人には残りのメンバーで迎え撃つ。受けさせねえぜ。ヘビイチゴさん、何をやってるんですの。奇襲するつもりとは笑わせるぜ。船戸の奴らは谷の上に出られる獣道があることに思ったのか。けれど知らせに戻れば戦闘に巻き込まれる。このまま行けば逃亡者ですよ。私を信じて住院を外した。それなのに本体の到着まであと数分ってところだね。大将をぶっ倒しちまえば後の奴らはどうにかできるな。大丈夫、ここは俺たちで乗り切ってみせるさ。だどういうことだ。待ち伏せしている忍びらしき戦力と我らの伏兵が交戦。俺らも突入する。さあ我らの怒りで奴らを。本体が速度を上げた。俺たちのこれはそう妖刀縫い刃ブンタン。戻ってきてくれて。勘違いしてもらっては困りますわ。なと一緒が寂しくないもんな。誰ってんだよ。積もる話は後だぜ。本体がはないよ。どうする神楽。随分な賭けだな。やってく。崩すと言われた忍び刀の力見せてやる。これは聖蓮様のお導きか。ちゃるのか船主様。重い。水遁五号竜巻。船主様にかなうも。我が怒りに飲み込まれ砕けろ。でも交代してもこっちは。危なかったな。ヘビイチゴさんやっぱりもう言ってるでしょ。早く撤退を。奴と戦うには逃がしたか。村で守りを固めるはずです。今度は地の利が向こう。みんな水がなけりゃ
あの術も使う。ガグラすまない。いけないんだろ。しかし君たちは避難を。ありがとう。全滅していたかもしれません。やっぱりこれで即時釈放に加えて逆に放ヘ流。ビーチいいもんな。その口縫い合わせま。村人たちの避難はギリギリ完了。やるぞ。スーシ他は任せて。言うようになったじゃないか。ドトンド流壁いいコンビじゃないか俺たち。あいつら俺はこれが見たかったのかもしれない。いない兵どもめ。水がないだと。ここにある。幸福の怒りにたぎる。やがんのか。自分の部下から。血もまた水。水遁怒号竜巻。仲間の敵だというのか。厳しく美しいできんのだ。戦争やってんだ。お前たちも命をかけろ。全チャクラを振り絞れ。流し込まれたチャクラに反応して形を変える。仲間のためならこの命惜しくはない。俺に力を。そんな。とさ動くな。離せ。どれ絶望を味わわせるためだ。ボルテージ上げてこう君の中にあるその辺ついて回るどこまでもでも It's okay 急げ血が崩れても闇に飲まれても笑顔追い風が吹いる心には火をつけこんな海の真ん中で船が故障するなんて。こうなったない距離ではないはずだ。次回ボルトナルトネクストジェネレーション。くださ生抜けどもを出し抜くなんて簡単。これでやっと私は間違ってなんかいませんわ。勝ち。これからのことを考えないと。でヘビイチゴや見つかるわけにはいきませんわ。と寂しがってる。あいつがここを乗り越えりゃ釈放されるんだ。ほら明日もつなぐんだろう僕ら雲ないのに何かあるはずだと特別な自分つけた汗の後角あの季節のように君がまた会えるとありのままの3人もうすぐ敵の本体が来ちゃうのに。大丈夫だカグラ。俺たちはあいつらを信じ。カワキの言うことももっともだけど、
そのため。そうよ。俺の土遁でありったけの岩を切り出してる。準備が終わったら電気、岩部、メタルの3人には残りのメンバーで迎え撃つ。受けさせねえぜ。ヘビイチゴさん。何をやってるんですの。奇襲するつもりとは笑わせるぜ。船戸の奴らは谷の上に出られる獣道があることに思ったのか。けれど知らせに戻れば戦闘に巻き込まれる。このまま行けば逃亡者ですよ。私を信じて順位を外した。それなのに本体の到着まであと数分ってところだね。大将をぶっ倒しちまえば後の奴らはどうにかできるな。大丈夫、ここは俺たちで乗り切ってみせるさ。だどういうことだ。待ち伏せしている忍びらしき戦力と我らの伏兵が交戦。俺らも突入する。さあ我らの怒りで奴らを。本体が速度を上げた。俺たちのこれはそう妖刀縫いばブンタ戻ってきてくれて。勘違いしてもらっては困りますわ。なと一緒が寂しくないもんな。いや誰ってんだよ。積もる話は後だぜ。本体がはないよ。どうするカグラ。ずいぶんな賭けだな。やって崩すと言われた忍び刀の力見せてやる。これは聖蓮様のお導きか。チャルノか船主様。重い。水遁五号竜巻。船主様にかなうも。我が怒りに飲み込まれ砕けろ。でも交代してもこっちは。危なかったな。ヘビイチゴさんやっぱりもう言ってるでしょ。早く撤退を。奴と戦うには逃がしたか。村で守りを固めるはずです。今度は地の利が向こう。みんな水がなけりゃあの術も使う。ガグラすまない。いけないんだろ。しかし君たちは避難を。ありがとう。全滅していたかもしれません。やっぱりこれで即時釈放に加えて逆に放ヘ流。ビーチいいもんな。その口縫い合わせま。村人たちの避難はギリギリ完了。やるぞ。出世。他は任せて。言うようになったじゃないか。ドトンド竜壁。いいコンビじゃねえか俺たち。あいつら俺はこれが見たかったのかもしれない。不快な兵どもめ。水がないだと。ここにある。報復の怒りにたぎる。やがんのか。自分の部下から。血もまた水。水遁
怒号竜巻。仲間の敵だというのか。厳しく美しいできんのだ。戦争やってんだ。お前たちも命をかけろ。全チャクラを振り絞れ。今日メタル流し込まれたチャクラに反応して形を変える。仲間のためならこの命惜しくはない。俺に力を。そんな。とさ動くな。離せ。どれ絶望を味わわせるためだ。ボルテージ上げてこう君の中にあるそのついて回るどこまでもでも It's okay 急げ地が崩れても闇に飲まれても Let's go 追い風が吹きる心には火をつけこんな海の真ん中で船が故障するなんて。こうなってない距離ではないはずだ。次回ボルトナルトネクストジェネレーション。くださ思ったのか。けれど知らせに戻れば戦闘に巻き込まれる。このまま行けば逃亡者ですよ。私を信じて順位を外した。それなのに本体の到着まであと数分ってところだね。大将をぶっ倒しちまえば後の奴らはどうにかできるな。大丈夫。ここは俺たちで乗り切ってみせるさ。だ
待ち伏せしている忍びらしき戦力と我らの伏兵が交戦。我らも突入する。さあ我らの怒りで奴らを。本体が速度を上げた。俺たちのこれはそう妖刀縫いばブンタ戻ってきてくれて。勘違いしてもらっては困りますわ。なと一緒が寂しくないもんな。誰ってんだよ。積もる話は後だぜ。本体が迫はないよ。どうするカグラ。ずいぶんな賭けだな。やってく。崩すと言われた忍び刀の力見せてやる。これは聖蓮様のお導きか。ちゃるのか船虫様。重い。水遁五号竜巻。船虫様にかなうも。我が怒りに飲み込まれ砕けろ。でも交代してもこっちは。危なかったな。ヘビイチゴさんやっぱりもう言ってるでしょ。早く撤退を。奴と戦うには逃がしたか。村で守りを固めるはずです。今度は父の利が向こう。みんな水がなけりゃあの術も使う。ガクラすまない。いけないんだろ。しかし君たちは避難を。ありがとう。全滅していたかもしれません。やっぱりこれで即時釈放に加えて逆に放ヘ流。ビーチいいもんな。その口縫い合わせま。村人たちの避難はギリギリ完了。やるぞ。出世。他は任せて。言うようになったじゃないか。ドトンド流壁。いいコンビじゃないか俺たち。あいつら俺はこれが見たかったのかもしれない。いない兵どもめ。水がないだと。ここにある。幸福の怒りにたぎる。やがんのか。自分の部下から血もまた水。水遁怒号竜巻。